はい、皆さんこんにちは、こんばんは、前回の、惨敗からスタートです。ちょっと敵を弱くしました。すみません、あれではストーリーが進まないので、そこは許していただきたい。やっぱりね、この戦闘バランスっていうのはね、ザコモンスターほど難しいですね、うん、早速なんですけど、このレインビーっていうのはなんか弱くしてない気がするけど、それでも強いな。あれ弱くしたと思うんだけどな。こんな強いが、まだまだ強い。この毒がきついな。この右のあの、なんだっけ、レッド、赤い魔導士みたいなのを、ドラっていう全体無属性攻撃魔法があったんですけど、それをやってこないようにしたので、だいぶ弱くはなったと思うんですよね。なので大丈夫だとは思うんですけども、毒は勘弁してくれよ。あとはいっか、毒、まあ、お金はね、結構稼いできたんで大丈夫だと思うんですけども、これでもまだ敵が強いっていう、まあ3人パーティーですからね。あ、なんか、こっち、あ、そうだね。休憩場所はあるんだが、どんどん進んで、わぁ、これは逃げたいが、いやぁ、逃げても囲まれた時はもう目も当てられないから、まあ、このレッドリッチの魔法がきついっていうのがあるしな。開口戦で全体で死んでくれるなんかあれないのかなと。いや使えないな。いや開口電光戦で攻撃で、わあ痛い、やめて。これで、あ、全然食らわね。よし、あ、なんかセヨ君全体攻撃強いな。そうだね、セヨ君、もうセヨ君がチートになってきた。よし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 。もうセヨ君頼みで、なんだっけ、あの、カイザーナックルっていうのが全体攻撃で強いっていうね、のがあるんですけど、あ、もうどこ行ってんだ。一応ね、ここでは、もうサクッとクリアして、この後ら辺がちょっと大きなイベントがあるので、そこで詰まると思ってたのに、こんなところで詰まるとは私も考えてなかったんですけど、これはひどい。宝箱なんか攻略にいいものが出てくれねえかな。魔石ってなんだ。魔石 EXP が5000増える。使う部分なんだ。使うのかな。あ、次のあれがいいあるっていうことか。じゃあアルス君に使って DXP が5000増えると、どうなの。あ、てか使っても消えないってこと、これバグじゃないのか。レベルが上がったりするってことかな。レベル16、さっき見たけどよかったな。まあよくわかんないです。魔石みたいなのを手に入れました。こっちには行けませんと。あれ？こっちには行けない。危ねえ危ねえ。なんか、行ったきり帰ってこれないみたいなことかと思ったら、ちゃんと、用意はされていました。はい。いやー、なんか迷路っぽくなってますね。なんか、一応なんか、この鎖みたいのはついてるんですけども、なんか迷路っぽいんで、なんか嫌ですね。わわわ、あ、セーブ、だからセーブポイントに行けない。しかも何もないという。あれ、これはいけるいけるか。よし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 。あ、なんか、迷路みたいなので嫌ですね。虎柄の服を手に入れた。虎柄の服っていうことは、アルス君ら辺ができるかな。装備できる。
ライトプレートとどっちが強いか。虎柄の服。なんか、大阪のおばちゃんが着てそうなんですか。あ、強い。さすが大阪のおばちゃん。うん。だから、セオ君が防御力が低すぎるので、セオ君がやれば、そうだね、セオ君がやった方がいいな。虎柄の服を手に入れて、セオ君が来て、こう、カイザーナックルで敵を殴っていく。そうそう。そうやって雑魚を蹴散らしていきましょう。うん。なんかここは敵が出てこないんで、なんか、いいのかな。よしよしよし。あれ？これも違うってことはどうやって行くんだろう。下に行くには、下手が、下の砂地に行くには、なんかこう光ってる。これはなんか敵だったような気がする。なんか、やっても負けそうなんで、今回はやめときましょう。あれ？どうやって帰るんだっけ？確かなんか変な悪魔が出てきた気がするんで、あそこはまだやらない。話しかけない。あれ、この右下の宝箱はどうやって取るんだろうな。それがわからない。うん、よし、行きましょうか。これは右はもう行ったしな、うん。どうなってるんだ。これは、わあ、なんか溶岩。岩一つみたいな。これで、これ下に、お、あ、落とし穴でした。ダメージ、食らう。ダメージは、食らってない。仮企業が食らってないってことは、食らわない。ただ、めんどくさいな。おう、フォーフォー。なんか敵がね、もう、一気に出てきますね。どうしようか。なんかスキル覚えたよ。スキル。炎月刀ってなんか、ここのダンジョンじゃちょっと地雷ですよね。もう、背を組んだのみなんで、もう。おう、フォーフォー。毒うぜえな。まあ、ファイヤーだったら許そう。セオ君。よし。もう、ハエは一撃ですね。なんか、このコウモリみたいなのが強いですね。エルムバードってのは。わーわー。これは、なんかもう、この。よし。はぁ、敵が強い。なんか、そうか。なるほど。こういうあれか。こういう落とし穴に落としちゃうぞ、的なあれか。めんどくせえな。自分で作っておきながらめんどくさいな。そうか、毒もか。毒がうざいなアイテムで、解毒薬で、毒消して、OK。これで、行きましょうと。で、こっち来て、なんか黒いところで、こっちだな。こうすればいいんじゃないか。あ、OK。そういうことだろう、多分。はい。楽勝。もうないよな。ここら辺から、あそこ、やり直しとかになったら。もう死ね、危ない。こいつはまだいい。エルムバード。何のエルムバードっていうの、エルムっていうのは何だろう。よし。あらららら。結構 HP が高いな、こいつらは何なんだ。爪が強い。おっしゃ。スキルですかね。HP が足りないと。おし、いた。よし。これは？あ、おう。これ下行けよ。なんでこっち？こっちなんか、落とし穴か。いや、確認するのがめんどくさいんで、もうこっち行っちゃう。よし。なんでわざわざあそこ空いてるのに下に、ってことはやっぱり落とし穴的なことか。めんどくせえな。おお、フォーフォー。
敵が、まあまあ、まあ、こんなもんか。RPG って、なんか、こんなもんか。最近、接触して戦闘になる RPG が多いよ。あ、逃げた。逃げた。よしよしよし。あ、こいつは弱いな。おっしゃー。よしよしよし。こいつは弱い。このリザードマンは弱い。あ、強い。あ、そうなの。よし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 。はあ、ボス、そろそろボスかな。うん、そろそろボスかな。Go for four、また同じメンバーでまた来たな。カリ、おお。全体攻撃はやめてくれ。あとで回復アイテム、もう回復役がティターニアがいなくなったんで。アイテムに頼るしかないんだから、こっちは。もう。いけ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 。よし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 。痛い痛い痛い。痛い痛い痛い。やめろ、回復すん。回復すんなや、マジで。こいつ空気読めねえな。よしよしよし。よしよしよし。よしよしよし。よしあ、なんかボス臭い。ってことは、回復しましょうね。上級が150だ。高級は取っときたい。100。よし。よし、よし、よし。これで、うわ、なんかボス臭いな。あ、なんか、このデザイン。もうなんか強い敵がいますよ、敵だ。うん、ああ、勝ちたい。勝ちたいな。もう確実にボスの、あれだね。ボスの前には1000ポイントみたいな。もう王道ですね。よし、行きましょう。セーブして。絶対なんかある。いやー、おお、なんか溶岩がかっこいい。溶岩が、溶岩、溶岩、溶岩。お、わー、爆撃された。うわーと。なんだと。うわー、あー、そういや、イフリートか。イフリートはなんか熱いキャラっぽいから、もうすぐなんかわかりましたね。うん、あ、イフリートだ。待ってたぜ。待ってたんだ。ってことは来ることがわかってたってこと。さあ、勝負だーって。えって。ハルス君はそのイフリートのテンションについていけてない。ああ。やっぱりなんか下半身は燃えていると。なんか、あ、なんか冷凍系の魔法とかなかったんだな。そうだな。スキル。ロケパン。うん、マダンの方が強いのかな。セオ君は普通に殴った方が強い気がするが、あ、強いね。やっぱり。セオ君は普通に殴っていきましょう。ほら。ダメージだと、おお、おーフォフォ、おーフォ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 。ああ。攻撃力上げてくるやつなんですね。最近多いな。攻撃力上げてきて殴ってくるパターンの敵。カリキリオは、なんか、弱い気がするんだが。ちょっと厳しいな。カリキリオ回復。発想葉っぱ。発想葉っぱ。あ、2回連チャンで攻撃してくる。次のターンは、みんなで回復パターン。いや、アルス君も自分のことは自分で回復させるということにしよう。ゴールでカリクリを。で、セオが、自分。セオも自分。ウェリア、これで、なんか攻撃ミス。なんか良かったような悪かったような、いやー厳しい、なんか相手の攻撃力を下げる魔法かなんかが欲しい。いやー、ロケパンで行ってみるか。ちょっと待てよ。スキルじゃねえよ。セヨ君は普通に殴る。あたたたたた。ああ、そいつは無理だぜ。こらー、あー、あー強いな。いや、生き返らせても多分ね。あー、でも先に向こうが攻撃する
ていうのであれば、死亡復活でも多分速攻やられる、考えれば高級で性欲を回復させて、カリキリはもう死ぬもんだとして、そうだろうな、あぶね、生き残ったものはいいが、で向こうが2回行動してくるとして、じゃあアルス君を回復させて、そりゃ無理だ、微妙に生き残るっていうね、なんだかもう絶望しかないが、アルス、なんか、なんかもうちょんちょんって、なんかもう絶望しかないが、アイテム、なんかパソコンが今、パソコンの画面がバグって、いろいろ大変ですけど、で、カリキリはもう捨ておいていいか気がするが、アルス君が先にセオ君を回復してくれると考えるなら、もう攻撃でいいか。わかった。地獄の火炎、地獄の火炎がきついな。なんとか半減できれば、でも、高級傷薬、もう金に物を言わせて、高級傷薬をしに行くか。よし。別に、押しって押しじゃないけど、80HP どのぐらいあるんだろうな。それが問題だか。アイテム。いや。攻撃力を上げて殴ってくるのはやめてほしい。厳しい。いや。実質2人でやってるんじゃないか、これは。厳しいなぁ。これはもう、自利品になっちゃう。でももう一ターンぐらい待って、逆に、逆切れ総攻撃みたいな感じでいきたい。よし。スキルの方がまだマシかもしれない。普通に殴ってこられる方がきついかも。ほら、124、87、きついな。よしよし。立て直した。立て直したはいいか。回復薬が。回復薬の残りが厳しい。ここ攻めるとこだな。ここ攻めよう。よし。円月とはやめた方がいいな。多分、回復しちゃうみたいな。そっちになったら嫌なんで、もう、ここは、アルス君も攻撃。そして、セオが、うわぁ。セオがいけ。おっしゃ。絶望。あおん。いやぁ、きつい。いやぁ、アルスが回復。攻撃。わあ、そんな、よしよしよし。カリキリオがもう役立たずすぎて、って感じですけど、なんとか勝ちました。よし。55P、55円かよ。金持ってねえな。うおーと、負けたぜ。乾杯だ。いや、苦杯ぐらい、赤杯ぐらい。じゃあ、これで何の用なんだ？用事は知らなかったね。僕の仲間がどこ行ったか知ってます？って。例の魔王に飛ばされた奴らのことか？もうなんか有名になってるんだね。アルス君たちのことはもう有名になってるみたいです。
前はモンスターカーグに飛ばされたんだってなって、まあもうイフリートで知ってるってことは、まあ、魔王にももうバレてるんだろうな、多分な。うん。後の奴らなら一人は北に行ってインペリアルに行くしかねえな。ああ。あ、クレストのことかな。うん。インペリアル？うん。なんか、牢獄のインペリアルっていうのがあった気がする。うん。そこにみんなが、イフリート行き先が決まったようだな。うん。じゃあ頑張れよって。あ、まあ、その牢獄に行けっていうことかな。はい。じゃあ、あ、空中に浮いてます。お、頑張れやって。ちゃんとアイテムとか揃えとけよって。すごいいい人になってる。空中に浮いてていい人になってます。はい。あ、そろそろ時間でした。じゃあ皆さん、次回は、インペリアル北の方にな。あと、橋渡ったところかな。に行きたいと思いますので、ありがとうございました。